今武器を持っていないから仕方ない。スノーゴーレム召喚だ。スノーゴーレム召喚。はい、こんにちは、まやちゃんねる前原です。はい、今日はこちらですね。うん、レゴマインクラフトのザ・アイス・スパイクスです。はい、2017年のレゴマインクラフト新シリーズ第3弾目ですね。はい、北の土地でなんかこう氷の城みたいなのが立ってるみたいですね。はい、では早速作っていきましょう。うん、はい、ということで完成しました。こちらがレゴマインクラフトのザ・アイス・スパイクスですね。はい、結構かっこいい、うん、この上にやっぱり縦にこう塔ができてるからいいね、うん、はい、このような感じになってるんですけども、2つのこの氷の塔がありますね。はい、はいはい、細かく見ていきましょう。まずこちらがスティーブの鉄装備、鉄だね、鉄のヘルメットと、うん、テストプレートを装備してますね。で、鉄のエンチャントのツルハシ、そう、エンチャントのね、ツルハシを持ってますね。はい、紫色になってるもんね、うんうん、で、ここにはベッドがあります、なんと。お、はあ、ここで寝てるんだよ、すごい。で、ここの2つ、レッドストーントーチがありますね、うん、で、このベッドの下にこう、はしごがあるんだね、うん、で、これで上に登ってって寝るわけだ、うん、一応安全なところでスティーブも寝てんだね、うん、そして、ここにスパイダーがありますね。で、ここに小さな牛さんがいます。お、子牛だね、子牛ですね。で、これも初登場、エンチャントテーブルですね。お、エンチャントテーブルが初めてレゴマインクラフトにもできましたね、うん、だからこのエンチャントのツルハチがあるんじゃない。そうだね、そういうことだろうね、うん、後ろに本棚が3つあって、レッドストーントーチが1つ乗っかってます、はい、で、ここにチェストがあるね、うん、チェストの中はパンと石の剣と石、これ鉄じゃない、石だよ、石、うん、ラプスラズリが3つ入ってますね。はい、これちょっと満杯だね、うん、ここに鉱石のラピスラズリがあって、うん、こっちにはここサトウキビが2本、あとレッドストーントーチが1本ありますね。はい、それでもう一つのこの柱の下に雪のブロック2つと、あとカボチャが乗っかってます。はい、で、こうギミックがあって、うん、ここの茶色のレバー、これ引いてもらえます。はい、そうすると、はい、あ、出てきた、これスノーゴーレムが完成するんですね。本当だ、面白いね、うん、戻すときはこっち一回引いてしまってあげないと。そのままカチャッと。すごい、最近のレゴマインクラフトと同じで、ここは全部ね、取り外し可能になってます。簡単にね、うん、そう、簡単に取り外せますので、まあ、作り替え自由ですね、うん、はい、こちらがスノーゴーレムですね、うん、スノーゴーレムはこれ前何かのセットについてたけど、うん、ここのレバーを押すと先についてる雪の玉が飛んできます。せーの、こんな感じだね、うん、そしてこちらがスパイダーですね、うん、スパイダーも前のセットについてたね、うん、それぞれ足がこんな風に動くようになってます。はい、これ気持ち悪いよね、うん、そしてこれが子牛さんですね、はい、これかわいいね、うん、あとこれが先ほど紹介したスティーブです。はい、このエンチャントのツルハシはなかなかいいよね、うん、今後もエンチャントの剣とか出てきてほしいよね、うん、よく寝た。僕の寝床もこんなに立派になってきたな。よし、ツルハシをエンチャントしよう。やった、エンチャントのツルハシ完成。わあ、スパイダー、今武器を持っていないから仕方ない、スノーゴーレム召喚だ。スノーゴーレム召喚。よし、よろしく頼むよ、あのスパイダーをやっつけてくれ。さすがスノーゴーレムだ、頼りになるな。うわ、上にも、頼むよスノーゴーレム。さすがスノーゴーレム、助かったよ。ちょ、何すんのって、なんでやねん。はい、ということで今回はレゴマインクラフトのザ・アイス・スパイクスでした。はい、ということで今日の動画が面白かったなとか気に入ったと思った方はぜひいいねボタンお願いします、はい、そしてぜひお友達にも教えてあげてください。うん、セットチャンネル登録もよろしくね。よろしくねということで今回は以上でございます。バイバーイ。